2019年ハイエース版です。8万2000キロの走行距離です。キャンピングカーとして作りました。8ナンバー取得可能です。12ボルトのエアコン、ソーラーパネル、マックスファン装備しております。シートはオリジナルシートカバーにセカンドシートは GL シートをつけ、シートカバーをかぶせました。ベッドキットもオリジナルで出しているものです。シートカバーと同じ生地でマットを作り設置してあります。シンク、コンロ設置してあります。サブバッテリーはリチウムバッテリーを使っております。